どうも、ナスビーです。今回はアプデ後の新環境で輝く新たな脳筋スタイル、連撃特化の瞬殺型ヨヒド脳筋を紹介する。見ての通り鈴田曲がりのあいつ、武器に合わせて見た目もカンコスでお届けする。メインとなるマレー家の執行権は、先日のアプデ配信まで捨て補正が一切乗らないバグにより、武器として実用性を見出せない状況にあった。現在はしっかり補正が乗るようになり、その独特な戦技の真の力が解放された。盾もカンコス仕様で茨の大盾を採用。こちらは突撃バッシュで失血派生。もともと物理カットが100じゃない欠陥品であり、盾としての性能はお粗末なので完全に武器として使う。元のスペックが低いため、銃口と失血で攻撃力の差はそこまでない。防具はシリーズおなじみのトゲ仕様であり、1V でも装備すればローリングにダメージ判定がつく。タリスマンはすべて戦技の火力を伸ばすための構成。連撃2つと戦技強化。そして戦技のため使用強化の40乗算。これにより脅威の瞬間火力を出せる。失血や霊気と違い相手を選ばないのが利点。ただしすべての敵に有用なわけではない。そのあたりは後ほど解説する。そしてもう一つ重要なのが連撃強化の霊薬。これはタリスマンとは別で乗算されるので、霊薬効果の有無でダメージがかなり違ってくる。もう片方は火力強化につなげにくいので自由でいい。少しでも火力を伸ばしたいなら筋力技量の上乗せ、あるいは魔力強化などが候補に上がるが、誤差の範囲なのでほぼ恩恵はない。ため強化は強攻撃のみ適用なので戦技には乗らない。捨て振りは基本は筋力99ベースの脳筋。これにマレー執行権の必須ラインである神秘に13。もう少し神秘に振れば防具大槍も装備可能になり幅が広がる。ただし体力や持久を削る必要があるため、近接としてはかなり辛くなる。なお筋力を削る選択肢は脳筋にはありません。今回は泣く泣く94で妥協したが苦肉の策だった。今はゴドリック大ルーン補正でそれなりだが、マルチだと補正が消えるのでかなり貧相になる。ちなみに直剣にも同じ戦技の軽量版があるが、こちらは技量過剰質向きの捨て補正。脳筋だと残念な火力になるためおすすめしない。サブウェポンは同じく連撃と相性の良い獣人極刀をおすすめする。盾に関しては性能度外視でのカンコスなので、脳筋らしく指紋石を装備した方が当然はかどる。ただしこの持久力とタリスマン構成では重量肩コース。マレー執行権の火力を維持するには軽量化霊薬が必須となる。とりあえず解説はこの辺にして、本来の力を取り戻したマレー執行権の力をお見せしよう。では本編に移る。メインボスは攻略企画で全て倒してしまったので、別企画用に残しておいた風呂を巡回していく。とりあえずリムウッドの弱いスポットから順に行く。まずは黄金ジュダガーのバフと炎気筒バフ。あとは霊薬もお忘れなく。今回はタリスマン枠がカツカツなので、瀕死や失血のバフは乗せられない。では900まで上がったマレー執行権の火力をお見せしよう。風浪ボス終了のお知らせ。このお手軽バフのみで余裕のワンパン。大騎士バグもびっくりの単発火力である。失血や霊気に依存しない純粋なダメージなので、相手を選ばず特大火力を叩き込めるのが強み。では次へ移る。次はリエーニエの風浪。やや敵の強さが上がる。今回も全く同じ流れ。必要なのは黄金炎の2種バフと霊薬だけ。切腹しなくていいお手軽さが助かる。ではお相手願います。まだまだ余力のあるワンパン。ちなみに連撃強化の霊薬は3分持つ。道中ずっとはさすがに厳しいがボスなら十分。ひるむ相手ならかすった時点ではめられるのが強み。では次へ移る。再びリエーニエの風浪。ここはちょうどいい相手が多くて助かる。では同じようにバフと霊薬。しばしお待ちください。
ではお相手お願いします。今度は締めでぴったりワンパン、フルヒットで8400ダメージ。これがワンパンラインの上限。体力多めな中モブクラスでなければ生き残ることはできない。では次へ移る。再びリエニエの風浪、ここは位置的に最も強いはず。ではバフ終わりまでしばしお待ちください。今回は基本構成だとワンパンできなかったため、タリスマンを一つ出血バフに差し替えている。間違えて強い方の連撃タリスマンを差し替えているのはただのミスです。辛い。バフしてるのもただのミスです。辛い。攻撃力約1200、これでワンパンラインの確保完了。ではお相手願います。ちなみに今回の霊薬は連撃と強靭。これで開幕でどつかれてもゴリ押せる。ただし強靭霊薬は10秒しか持たない。超パワーゴリ押し一発芸用しか使い道はない。では次へ移る。次はアルター高原の特別風浪。他に比べてかなり強い個体が仕込まれている。今回はどうあがいてもワンパン不可能なので。基本構成に戻して数発入れていく。霊薬は前回と同じ連撃強靭。開幕行動を無視してゴリ押していく。ではお相手願います。強靭霊薬のおかげで嵐にもひるまない。ただし向こうもひるまないので抜けられてしまう。これは大ボス系統だと仕方ない。とりあえず3発で倒せたので上々。最初の大ルーンボスであるゴドリップと基本は同じなので、それをほぼ貫通できるのがどれだけ強いか。ではこのままどんどん風浪を荒らしに行く。次は巨人三霊の風浪。エリア的に最後の風浪となる。ただし先ほどの方が強いので、ここはヨヒドのワンパン圏内である。ではバフかけまでしばしお待ちください。では最後よろしくお願いします。容赦ないロリガリがバイク君を襲う。これはつまり対人でも同じことが起こるということ。この火力ならどんなビルドだろうが確実にワンパン。霊薬の3分間は即死に怯えるしかない。では次は相手を変えてみよう。みんなのトラウマ鈴玉狩り。祝福近くで突然襲われた焦りとは多いだろう。今回のカンコス対象でもあるため、まずはリエニエの弱い個体でワンパン狙い。登場時の数秒ほど完全に無防備なので、そのチャンスタイムで一気に削り取る。お疲れ様でした。もはやエオヒド対決にすらなってない。まあここの個体は本当に弱いので、次はケイリッドの強個体に挑む。というわけでこっちもガチ構成できました。ここの個体はさすがに強すぎて、ワンパンどころかツーパン入れる前にこちらが持たなかった。そこでこいつ専用に捨て振りをし直し、余分なステータスをすべて体力に振った。時給16で完全に実用性皆無である。しかし先ほどまでの捨て振りだと、体力が低すぎてこちらが2パン瞬殺されていた。ゴリオスには最強防具に加えて体力が必要だった。今回の霊薬は連撃強靭。重量肩のまま走れない状態で行く。どうせ強靭ゴリ押しで前儀2回打つだけなので問題ない。さあどちらのエオヒド剣具が上か分からせるぞ。重量肩の勝利。スパーマと合わせるとかなり凶悪な性能である。まあ強靭霊薬は10秒なので、やはりこういうネタ的な使い方しかできない。では次は道中攻略の実践編に移る。道中検証ではおなじみエブレフェール。とりあえず次元バフなしの素の性能を見てもらおう。この通りクッチスラスでワンパン。もし大きしバグが健在だったらと思うと恐ろしい。
これの2倍の火力が出てたら全ボス瞬殺できる。ちなみにためなしだと射程は短いがかなり発動が早い。ダメージも2000くらいは出るので十分強い。つまりこのためなし発動ですら、対人で致命傷を負わせる火力がある。まあそれ以外は微妙なのでバレた時点でほぼ終了。もともと専用戦には武器ですぐバレるため、対人慣れしてる人にはあまり通用しない。ちなみに盾は失血派生にすると、だいたい3ヒットで失血する。ボス相手なら指紋石より強くなるポテンシャル。ただし盾としての性能はひどいので、マレミアランブなどをガードすると一瞬で致命傷を負う。バッシュも盾としての性能が高くないと活かしにくいため、指紋石を装備できるなら絶対そっちの方がいい。これはヨヒドカンコスのために縛ってるだけ。盾がいらない場合は、ガーゴイル体験を重厚派生して二等体験でもいい。そうすれば戦技以外での火力も高水準になる。問題は重量だけ。ため戦技強化を重量系に差し替えるのが一番無難。なお筋力を削って時給に振る選択肢はありません。脳筋でありたいならばそれだけはしてはいけない。まあ、失血バッシュもそれなりに強い。ただの道中攻略であればこの盾でもさほど支障はない。次は大盾マン。エオヒド剣舞は硬いガードすら貫く。魔力が混ざってるおかげで削りもでかい。一度ガードしたら大抵は死ぬ定め。エオヒド剣舞で処理しにくいのは、ひるまない上に素早いタイプの敵。風浪だと黒木刃の四角や猟剣騎士など、このエリアだと仮想にいる腕の多いキモいやつや結晶マン。どちらも不意打ちならば簡単だがガチンコ勝負は辛い。騎士もガチンコ勝負だと地味に耐えてくる。このクロスガードは妙に硬いので破れない。まあためなしならすぐ差し込める。ガードされようが削りで大抵はいける。次は下の悪質な腐敗化身。ここからは霊薬とバフも合わせて本気でいく。幸い遠くにいるようだ。近くだとしゃがんでようが平気で見つけてくる。そして追尾弾連打で降りれない地獄にしてくる。それで何度着地と同時に狩られたことか。これで準備よし、悪質中ボスを分からせに行く。一発で半分以上持っていった。この大きしいラズの火力が癖になる。いやちょっと待って床が腐ってる。ひどい目にあったので仕切り直し。次は逆サイドから仮想に攻め込む。まずは入り口の強もぶっちコンビ。さすがに同時は辛いので先に片方仕留める。余裕のワンパンだ。火力が違いますよ。ちなみにこの戦技は多少の壁や障害物を貫通するので、地形次第では一方的にはめることが可能。試し用時の射程はそれなりに長いのが強み。では悪質モブで溢れる仮想へ。ここで奥のやつに見つかりたくない。とりあえず下でスタンバってる悪質モブをワンパン。こいつは動かれると本当に厄介。指紋石があれば何も怖くないが、この茨盾では簡単にガードを崩されてしまう。下手に突撃バッシュなんかしようものなら、一瞬で割られてそのまま即死しかねない。失血を合わせてもバッシュでワンパンはさすがに不可能。やっぱりこれ有効利用できるシーンが少なすぎる。せめて物理カット100ならよかった。次は悪質結晶トリオ。打撃以外だと体勢崩すまでカチカチ肉質。この盾は打撃なのでしっかり通るわけだが、肝心の失血がこいつらには効かない。不意打ちエオヒド剣舞で強引に体勢崩した方がいい。せっかくなので写しみくんにも手伝ってもらう。アプデで大幅弱体したがおとりには使える。私は壁貫通で悪質に攻める。その間にヘイト任せるぞ。やっと崩せた。ひるまない特性のせいでフルヒットしにくい。不意打ちも壁貫通もできないなら盾でぶっ飛ばす。
突撃バッシュ自体が優秀なのでゴリ押せてしまう。そして内海くん強制送還。ここは内海くんの対象エリア外になりやすい。そういう意味でも悪質なエリアである。まあこいつらは相手するメリットがほぼない。これだけ面倒な部屋ならさぞいい品があるのだろうと。そう期待する汗人を容赦なく裏切る。それがフロムソフトウェアという会社。難所の行き止まりにゴミくず宝箱を配置する。そんなフロムが大好きです。しかしこの部屋だけでどんだけ FP 消費してるの。戦技だけに特化したビルドはこういう時辛い。とりあえず倒せた。あとは奥の悪質モブを処理して帰ろう。こいつだけは許さない。何か有用で珍しいアイテムを持ってるわけでもなく、ただただ進行妨害するためだけの存在。しかも無視して進もうとすると大体地獄になる。おい霊薬効果切れてるぞ。こいつ取り逃がすとかなり面倒になる。あの体力ならバッシュでいける。しかし構えさせてくれない。エオヒドは外したら確実にはめられる。幸運にバッシュで行くしかない。今のも指紋石さえあれば余裕だった。やはりこの盾ダメだ。一見強そうに見えて致命的な欠陥がある。もうカンコスは忘れて実用性重視で行こう。では次はボスマルチの時間だ。というわけで久々のマレニアマルチ、指紋石と大槍防具の重量型に切り替えてきた。装備とタリスマンは全く同じ。基本はそのままに無理やり耐久面を強化しただけ。もはやエオヒドコスの面影はない。ごつすぎて体験なのに貧相に見える。やはりこの防具だと特大武器しか似合わない。弓背負ってる珍しい人に呼ばれた。おそらく鼻で近づけないと器用だろう。三人目も刀マン。どこに呼ばれても刀マンが大体いる。アプデで死残結牙が壊れになったせいでそれも増えた。そして脳筋にはあまり出会えない。まだ不況が足りないようだ。まあ勝てればそれでいい。今は攻略法が広まってきたのか以前ほどの地獄ではない。軽量化霊薬を飲んでいざ出陣。開幕切腹の音が聞こえた。きっと出血の状態異常値を伸ばす普通の使い方だ。タリスマンでバッかける使い方なんて普通はしない。このようにエオヒド剣舞はマレニアに非常に有効。数秒拘束できるのでマルチ貢献度も高い。ダメなしでも3000出るので出血にも劣らない。ナイスカット。今のヒルミがなければ食らって台無しになってた。というわけで第2幕、3人でゴリゴリヒルミハメできたのでスムーズだった。第2形態はアーマー持ちやハメ抜けが多いため、しっかりエオヒドをフルヒットさせるのが一気に難しくなる。下手に差し込むと飛び上がり腐敗で硬直狩りの危険もある。基本はためなしで安全に立ち回る。ホストめっちゃ逃げてる。しかし追尾中のドヤウォークは無防備なので助かる。これはタゲられてない人には反応しない。真横で戦技溜めてようが見向きもしない。壁際はハメのチャンス。しかし安定のハメ抜け。これで素早いモーションが来るとつに、エオヒドはモーション終わりまで非常に長いため、透かしたり抜けられたりすると一気に死の危険が迫る。出血に色々持ってかれた。まあエオヒド剣舞もかなり頑張った方だろう。きっと出血に負けないダメージ出してたはずだ。ともあれマルチありがとうございました。では次のマルチへ移るとしよう。次のパーティーはまさかの同族。ホストは死残結牙なので、全員アプデ後に本来の姿になった武器での参戦。エオヒドマンには滅多に出会えない。向こうも動きを見るに上がっている様子。これは素晴らしい戦いになる予感。
先手は私がもらうぞ。この隙に重たいのぶち込んでけ。これはひどい。ほとんど何もさせてもらえない。さあもうワンコンボ行くぞ。重たいのぶち込んでいけ。これなら削り切れるぞ。終わってしまった。エオヒドでずっとビクンビクンしてた。そりゃ確定しちゃうよね。さあ FP 回復して仕切り直し。まさかのドラゴンブレス。なんなんだこのパーティー。ちゃんと神秘に捨てふりしてる勇気トーマンだったのか。ちょっとかすってしまった。体力低いとこれでも結構痛い。やはり溜めてるとモーションに間に合わないか。アーマー持ちだとはめられない。待ってそれはやめて。それやられると硬直で死ぬ。予備動作なしでやってくるからコント無理。最悪なタイミングで差し込んでしまった。せっかくのエオヒドコンビが台無し。大変申し訳ございません。筋肉引き締め直して次行きます。今度は脳筋二人の神パーティーに及ばれ、画面占有率の高さにうっとり、もう開始2秒で即死しても悔いはない。この出会いそのものが稀にアクリアより価値がある。重量型アピールで二人を鼓舞しよう。これで上がらない脳筋はいない。軽量か霊薬でガチるやつだと察してもらえれば士気が上がる。脳筋3人の竹だけ C 特攻。もうこれだけでお腹いっぱい。特大武器が飛び交う重量刀な光景にうっとり。これもうかったでしょ。開幕ムーブですでに勝利を確信した。脳筋が多いとひるみまくるのでエオヒド剣舞も当てやすい。そしてエオヒド剣舞が当たれば他の2人も攻撃しやすい。脳筋は3人揃うと互いにシナジーを生み出す。脳筋は1人たりとも欠けてはならない。ここでは3人全員が主役。ナイス致命。ダメ剣舞で拘束するからガンガン殴るんだ。脳筋と協力してる時が一番楽しい。あと一押し行くぞ相棒。さあ第2幕。これはもう勝ったでしょ。さっきの動き見てればわかる。あれはできる脳筋の動き。これは完全にできる脳筋。脳筋は上がるとシンクロする。おい大丈夫か相棒。盾も要件ステップもいらねえってことか。すぐ倒したら味気ないから体力くれてやる的な。今のはそういう強者の余裕だったのか。全身大槍のおかげで多少やられてもかすり傷。他の二人は体力ちゃんと振ってる系の脳筋らしい。こっちよりかなり耐久高いように見える。おい大丈夫か相棒。あの爆発に巻き込まれてもその程度で済むのか。やはり相当頑丈らしい。あともう一押し。最後まで筋肉引き締めていけ。おいだらしねえぞ相棒。筋肉吸い取られてるぞ。おい一気に回復されたぞ。お前ら筋肉引き締め直せ。勝利を確信した時が最も筋肉が緩む。花咲かすの何度目だ。脳筋でなければ即死だぞ。あの花が散った時が最後。一気に畳みかければ倒せる。お前ら筋肉締め直せたか。さあ行くぞ。
脳筋の敵ではなかったな。もう筋肉緩めていいぞ。実に素晴らしい戦いだった。脳筋パーティーには滅多に出会えない。今後も脳筋不況頑張ります。というわけで今回の動画はこれで終わり。ご視聴ありがとうございました。